公用語であるケチア語でさまざまな色が混じり合ったという意味のミルカミルカをグループ名とする私たちは、お金を持っている人、貧乏な人、彼女がいて幸せな人、嫁がいるけど幸せかどうか微妙な人など、さまざまなメンバーが集まり演奏活動をしております。今回はこの富士山フェスのために厳しく辛い練習を重ね、2年前と比べて全員の総体重で30キロ以上、平均でも5キロほど体重を減らしてこのステージに挑んでおります。練習を頑張ったという割には演奏能力が上達してない私たちではありますが、楽しんでいただけたら嬉しいです。次は、わややいをやります。このわややいっていう曲なんですけれども、ご存知の方はご存知だと思いますけれども、今回フォルクロールを弾けるのが初めてという方もいらっしゃるので、簡単に紹介をしておきます。ボリビアのグループ、ロスカルカスという有名なグループがありますけれども、そのグループが1980年の初頭に発表した作品なんですけれども、ある民族がですね、支配されてしまって、自分たちの言葉をしゃべることを禁じられて、わややいという言葉でですね、全てを表現しなければいけなかったという、伝承をモチーフにした曲です。
ください。ご指導お願いします。
今回のステージイベントは出入り自由なので、遠慮なくトイレ休憩とかしてください。次は花祭りなんですけど、しばらくは一緒に活動してた、チャランギストが藤枝に引っ越してしまって、ちょっとコロナも含めて何年か活動してなかったんですけど、急遽2ヶ月前に一緒になることになったので、そのチャランゴもね、ちょっと温かい目で見守りつつ、ソロがね、完成したら、無事うまくいったら拍手でもお願いします。次は花祭りです。手拍子とともに皆さんで盛り上がっていきたいと思います。次はコーヒールンバなんですけど、最後に私終わったということで万歳のビバーっていうので、もしよかったら一緒にビバーをやってもらいたいんですけど、それはバレゴバ